続きましては香港からのお客様、プリシラチャンさんです。プリシラさんは5年前にデビューした23歳のとってもチャーミングな方で、ファッショナブルな帽子がトレードマークの方です。日本で好きな歌手は荻野目洋子さんだそうで、六本木純情派やダンシングヒーローといった曲を中国語でご自分のレコードに入れてらっしゃいます。まあ、こういったアップテンポの曲も得意なんですが、バラードも大変得意だということで、今夜はバカな私というバラードを歌っていただきます。この歌は去っていった恋人のセーターを羽織りながら幸せだった頃を思い出すというものです。今夜は曲のヒロインになりきってドラマチックな振り付けで歌ってくださいます。只有请你的留意，从此每天适应你。